夢を見る。これだけなら夢占いに熱中してる人は別として特にどうということもない。しかしその若い男の場合は少し違っていた。たびたびその夢を見るのだったし、またその夢がいつも同じだったのだから。最初のうち男はちょっと怖かった。なぜこうたびたび同じ夢を見てしまうのか不思議でならなかったのだ。しかし日が経つにつれ彼はその夢が好きになり始めた。何を意味しているのかはわからないが、その不思議な夢を見るのが楽しみでもあった。やがて彼は恋をし結婚した。それとともにその夢は見なくなった。なぜ見なくなったのかと思うこともあったが、それ以上には考えなかった。現実の幸福の中ではそんなことはもうどうでもよくなってしまったのだから。そんなある日、妻が何気なく言った。変な話だけど、私結婚前には妙な夢をよく見たのよ。だけど最近全く見なくなっちゃった。それどんな夢だったの？話したら笑われるような夢だけど、なぜかいつも同じ夢を見るの。